嫌だ。うわああ、泡食べよう。厚揚げ、泡食べたらダメよ。ああ。顔の周りはやった方がいいかな。固まっちゃった。怖いって。猫みたいになってるか。おとなしくなっちゃった。おとなしくなった。厚揚げ、厚揚げ。腰が引けてる。うわ、うわ、狼みたいになってる。
よ多分シャワー。知らん子がおる。なんかちっちゃくなった。作業終わりって。
すごい。